58歳、自称アスペルガー症候群のコンビニ店員だ。この年になるまで女性と交際したことはなく、当然独身である。またギャンブルがやめられず、老後の蓄えはない。今日もクソみたいな一日が始まる。やばい、シフトは7時からだ。また遅刻だ。遠藤さん、また遅刻よ。毎日遅刻していい加減にしなさいよ。うるせえな。最低時給で働いてやってるんだから、ごちゃごちゃ文句言ってんじゃねえよ。俺が辞めたらこの店終わりだろうが、クソが。いい年してどうしようもないクソじじいだな。バッカじゃないの。バカって言うな、バカ野郎。私は時間が守れない。ほぼ 100% の確率で遅刻をしてしまう。自分でも良くないことだとは思っているが、どうしようもない。早く FX で一発当てて、こんな底辺の仕事から解放されたいと夢を見ている。やっとピークが終わったな。腹が減ったし、飯でも食べよう。アンパンと牛乳でも買うか。もぐもぐもぐ。うめえ。ちょっと遠藤さん、さっき出勤したばかりなのに、もう休憩してるの？しかも遅刻までしてきたのに？バレた。休憩するならちゃんと言ってよ。休憩のタイムカードは押したの？押してません。なんですって？あんただけずるいじゃないの。すいません。最低時給で働く私にとっては、いかに勤務中にサボれるかが重要になってくる。しかし、おつぼねの監視が厳しく、なかなかサボれない。また、隙を伺ってサボろう。よし、おつぼねが倉庫の作業を始めたぞ。今日も FX で荒稼ぎといきますか。ポチッ、ポチッ、ポチッと。急な為替変動で大きな損失を出してしまった。タバコの69番ください。タバコの69番ください。おい、聞いてんのかバカ野郎。バカ野郎って言うな、バカ野郎。そうして仕事が終わった後も FX のチャートが気になってしまい、夜中までスマホとにらめっこをしていた。やばい、シフトは7時からだ。また遅刻だ。私の名前は遠藤豆、58歳、自称アスペルガー症候群のコンビニ店員だ。もう消えてなくなりたい。